湯温泉で、元湯というだけあってそこが最初だったんですが、土砂崩れで全部埋まってしまったことがあります。元湯千年と言われたぐらいたくさん旅館あったんです。で その時にこちらに移ってきた半分ぐらい、半分以上の人が新しい湯を開いたんで、荒湯というふうに、を呼んでおります。ちょっと帰りにもう一回する。